早速ね入場券を買って、新幹線ねホームに行ってみましょう。これだ。僕も2年間ぐらい東京の大学に新幹線で通ってたんですけど、そうですね、だいたい7時2分のなんか朝間に乗っていたような記憶があるんですけど、優しい。